それも上手な職人がさばいてるかどうかもあるんやけど、ある程度やっぱり言えるのが肉の盛り上がりなんですよ。ありがとうございます。全然違います。内臓系とか特に臭みないのでおすすめかなってこの店の。これ初めて。実際に三つ星のお店とかにも出してるらしくて、すごいやっぱり臭みとかがなくて独自の製法でやってるんで、すごい美味しいです。フランスのブレスっていう鳥が世界で一番美味しいって言われてるっていう話で、どんな鳥やねんって言って勉強してたら、まあ放し飼いで広いスペースで長期間飼育してて、みたいなね。で、まあそこでやってる基準をじゃあできることを真似しようっつって、ブレスの真似をして買い出したのがスタートなんです。で、放し飼いで飼ってたんですけど。自社生産の鴨になっているので、弊社で亀岡の方でその養鶏をして、で、まあ、向こうの部屋から順番に運ばれてきたものをここで処理をしていきます。で、今している作業はその脱羽っていう作業でこの羽を抜いていく作業をやってます。で、その羽を抜くのも、生きた状態でそのままこう抜いていくのは抜けないので、こちらの方で湯漬けをしてから、ふやかした状態で羽を抜いていく作業っていうのがあります。で、今やってるのは鴨の作業なので、ここである程度羽を抜いてから実際の工程でロウ引きという作業をやってます。蜜ろうってものを溶かしたものを、つけていくんですけど、それを、竹炭で溶かしているので、ここが黒く着色されてます。これをここにつけていく。こういう状態ですね。で、冷水につけて固めたものを剥がしていくと、こういう風に羽が取れていきますよ。で、きれいに剥いたものを隣の部屋で商品化をしていくっていう流れになりますね。ここで処理が終わったものをこちらの部屋で、商品化をしていく流れになります。まあ、隣の部屋で終わったものはこういうもので、こういう残ったこういう羽をピンセットで一本一本きれいに抜いて、でこの下腹部のところをこう穴を開けて腸を取り出して商品化っていうのがうちの一連の流れにはなります。なので鴨に関しては体の中に血が残っているので、今日商品化するのではなくて、1日冷水で冷やしたもので冷蔵庫で保管をして、で明日出荷されていくという流れになるので、結構お時間がかかる。なのでコストはかかっていくっていうのが特徴にはなります。鶏に関しては、その日屠殺をしたものをああいうふうにその日に解体をできるので、そういうのは時間がかからずに、コストはやっぱりその分短縮できるので、コストはかからないっていうのが特徴にはなります。大黒目。これがぼんじりの油粒。ちょっと臭いね。でももうここだけ包丁入れて、あとは指で剥がす。
でここもこれだけでいいです。剥がす。普通はここも包丁こう入れはるんですよ。それするともったいないんで、ここだけこれだけで。これが鎖骨、胸を外す。剥がす。剥がす。これはささみ。カッパなんこ、カッパって言うんですよ。カッパの顔にこう似てる。カッパと言うんですよ。これを剥がす。こんな感じで。はい。プロの目から見てですね、僕たち消費者はスーパーでしかやっぱりお肉を見ないので、こう新鮮なお肉ですとかそういったところはもうなんか色なのかなとかプリッとしてるのかなとかしかなんか見分ける方法ないのかなと思うんですけど、一番簡単なトレイに入ってますよね。そこにまあこういうのを敷いて入ってるんやけども、その水取りをそれをまめにこうね時間ごとにこうかやはったら分からへんやけど、やっぱり水が溜まってるのもダメです、要は肉汁出てしまってる時間が経ってる、あとは、まあ、鮮度を見分けにやったら色、艶やね、光ってるでしょ。スーパーの鶏はもうくすんでるのと、肉のさっき言った盛り上がりですよね、これいきますけど、まあ、それも上手な職人がさばいてるかどうかもあるんやけど、ある程度やっぱり言えるのが肉の盛り上がりなんですよ。このね、今こうさばき立てで昆布が盛り上がってるでしょ。実は肉のこの弾力が、これが食によるんですけど、盛り上がってる鶏が鮮度がでダメになるとこうベチャーっと開いたらぺったんこ厚みがない、それで見分ける、あとはこの光り方です。これやっぱ先ほどおっしゃられてたこう水がドリップということですね。ドリップするとこうどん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 重量が下がってくる。でその中に入ってるこの水気が全部出てしまっている。だからジューシー、もう焼いても何してもジューシーなカスカス、もうこれなんて焼いて切ったらずわーっと美味しい油がこんなに油乗ってたら最高ですね。これは職人の見分け方はここですね。これが盛り上がってるかどうか、これはうまいかどうか。包丁をこう骨とこう当てて、骨に身がついてないでしょ。普通は身が残るんですよ。ここもクリッとこう音がね、やっぱりこういう音が鳴るんですよ。綺麗にさばくと。これも触らない綺麗に。これだけでいいんですよ。もうコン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 やらない。もうこんだけ盛り上がりが。ありがとうございます。ありがとうございます。失礼します。
体がもともと社長の持ち物やって、うん、でここで鳥屋さんをやりたいっていうのが最初のスタートやって、うん、でその鳥屋さんをするのに、鳥を自分で飼育するっていうことをまず決めたっていうのをこの間聞かれたと思うんですけど、なかなかその飼育するって言ってもめっちゃど素人やしもう分からへんし、だからある人と一緒にタイアップっていうか、その人はもう本当に鳥を飼育で販売のみで、こっちは社長がここでお店をするためように飼育をして、1日1羽使えたらいいかなっていうのでやり始めたのが原点でして、神経締めなんで、エトフェっていう技法なんですけど、ここを、神経して締めて、で屠殺して、で胴引きして、で当日中は血が出てはいけないから、一回氷水に冷やして、で翌日肛門切って腸抜いて、菌浮遊してるんでそれを出して取り除いて、できれいに梱包して出荷に入るっていう形ですね。血を出さないで殺す方法って正直言うと撲殺か絞殺か溺死しかないんですよね。で最初の頃は溺死で窒息って言っててやってたんですけど、実際は今も神経締めしてるんで、その窒息するときはやっぱりね、水鳥なんで肺活量がすごくあるカモちゃんたちなんで、その10羽中3、4羽が真っ赤にうっ血するんですよ。でお魚ちゃんとかでもあるんですけど、やっぱりね苦しんで死んだ子はね、血がねバーって回っちゃうんですよ。だからそういうのがいいっていうシェフと嫌やっていうシェフがいて、星付きレストランの人たちは白い方がいいって言わはって、で今この神経締めになってからは一切もう眠るように死ぬんで、そうですね、真っ白のまんまで、だから向こうがもうまずいないですね。ちょうど入ったところだから、タイミングがめちゃくちゃいいと思います。今ちょうど入ったところです。これ中入って大丈夫ですか？かわいい。これは鶏ですよ。こっちが赤鶏で、こっちがシャモとシャモですね。シャモですね。これどれぐらいまで育てられるんですか？大体4ヶ月です。これが1ヶ月前ですね。1ヶ月後か。そんでこの後がこっちかな。でさっきの1ヶ月後がこれですね。まだちょうど60年。鶏が月に1000羽入ってるんで、4000はいかないけど3000、死ぬんで3000羽ぐらいじゃないですかね。大体鶏は4ヶ月から5ヶ月かかってるんですけど、ここをそれこそ竹やぶの状態からここが全部なんかこんな感じだったんですよ。ざーっとそれを全部伐採して。もうこれ最後の空っぽで、でさっきの続きがあっちですね。これ90、これがだから90日ですね。これで4週、5週目に入ったところですね。これがさっき入った、入れたばっかりのひよこです。
れでここがその2週間後です。ハモは2週おきに毎週入ってて、あっちと交互に入れてる。これが4週、5週目に入ったやつで、でこっちが7週目に入ったやつ。ここが卵鳥なんですよ。鶏って卵の鳥と肉の鳥は鳥の種類が違うんですよ。まあ採卵系。ここが今ちょうど出荷しだしてるところです。今の白いカモと、空飛んでるカモの合いガモです。ちょっと白かったり茶色だったり、顔が。これが6週目に入ったやつか、ちょうど。まあ丸5週経ったですね。これがカシスの粉末なんですよ。果物のカシス。そうです、そうです。あれのこうドリンク作った時にできる皮とか種とかを乾かして粉末にして、でそれをこの機械で充填してっていう。これが餌のタンクで、これがその添加するタンクなんです。ちょっとずつ足してって。カシスの粉末を混ぜることでどういった効果があるんですか？ポリフェノールが強いんで、抗酸化作用があって病気しにくくて、肉がすごい柔らかくなりますね。めっちゃ高いです。でこれが先週入ったやつ。でこれの2週間後がこれですね。これがちょうど丸1週間で、これが丸3週間ですね。でこびると大きいです。結構目が離せないですよね。まあだから一日ね、朝来たら見に行って、こび出たら起こしてあげて。鳥ちゃんを育てられてるところで一番気にかけてるところっていうのはどういったところですか？やっぱり菌が多いんで、まあ衛生面と、あとうちは他と違うのが普通みんなコンクリで飼ってるんですよ。うち釣りで飼ってるんで、こうまめに混ぜないと地面が傷んでくるんで、だからカモなんかも3日に一遍はこうトラクターかけて3日に一遍。鶏も月1回は必ず混ぜて混ぜることでこう発酵して、鶏粉がこう分解されて、一番違うのはそこが違うんじゃないかなと思いますけど、ありがとうございます。そんな感じでございます。じゃあそれまでは飲食経験はもうなかったんですかね？学生の時にちょうど焼き鳥屋でバイトして、まあ、ウェイターはやってたんですけど、焼いてはいなかったですけど、それぐらいかな、飲食経験で、まあで店やるのにじゃあ鳥作ろうみたいな、で作ったらみたいになったんだけど、そしたらまあ知り合いがなんか土地がないとさ作れないじゃないですか、そしたらなんか亀岡に見つけてくれて、年間4万円1000粒でね、その代わり全部竹を伐採してフェンスしてネットして、話し飼いで買い出したんですよ。その時にじゃあどんな鳥を作ろうみたいになって、全然知らないじゃない鳥なんで、勉強でいろいろ調べてたら、まあフランスのブレスっていう鳥が世界で一番美味しいって言われてるっていう話で、どんな鳥やねんって言って勉強してたら、まあ話し飼いで広いスペースで長期間飼育してて、みたいなね、
で、まあ、そこでやってる基準をじゃあできることを真似しようっつって、ブレスの真似をして買い出したのがスタートなんですよ。で、話し飼いで買ってたんですけど、竹炭で焼く、店の横でさばいて、さばきたての鶏を刺身から全部食べさせるという、のがテーマですよね。ちょうど11月にオープンしたんですけど、11月13日オープンで、そしたら、ちょうど12月に、はい、12月末かなんかに、関西ウォーカーで、関西焼き鳥ランキングみたいなので、ライターさんが選んだみたいなのページがあったんですよ。で、そこになんと僕、オープンして、1ヶ月半、2ヶ月ぐらいでさ、関西1位の鶏も生産も上がってきたから、まあじゃあ、ちょっと営業するかみたいなのになって、で、その時に、まあさっきのくるみさんと知り合って営業してもらって、で、最初はちょっと僕の知り合いの居酒屋とか、そういうところを回ってたんですけど、まあなかなか普通の居酒屋さん、うちの高いから使ってくれなくて、で、じゃあ、高い店回ろうっつってミシュランの本買ってきて、ミシュランの本を彼女に渡して、ここ営業してきてっつって、で、営業してもらったんですよ。ただまあちょこちょこ決まりだして、ちょこちょこ決まったんですけど、まあでも行く先々で、もう高級店は鳥より鴨ないのって言われると。で、彼女が鴨やったら売れそうなんだけど、って言って、もう鴨よって言ってたんだけど、鴨は羽抜くのがすごい大変なんですよ。鶏の20倍ぐらい手間かかるんですよ。で、僕やだよ、俺羽抜くの。誰が抜くのって言って、やりたくねえしって言ってたんだけど、京都で木村さんっていう当時、食べログ1位の木村さんが、まあ、くぬみさんがこうなんか話して、じゃあ羽抜かなくてもいいからやってみてよって言われて、抜かなくていいならいいですよ、つって、羽付きで買ったんですよ。で、まあ、何回か試しで羽付きで渡して味食したりしてたら、これにしようっていうのが決まって、で、まあ、コンセプトとしては、じゃあどんな鴨、最初にじゃあ、そのシェフに言われたけど、どんな鴨を作ろうみたいな話になって、で、僕は、日本の、高級な鴨食ったことなかったから、その時は。日本の鴨ってどっちかちょっとなんか、少し筋張ってて、なんか鴨の独特の臭みがあって、あんまり女子受けしない肉だなっていうイメージだったんですよ。鴨ローストがもう、まあ、うまいんだけど、なんかそんな、ちょっと癖があるみたいなさ、あったんだけど、じゃあ、僕が、ね、じゃあ、柔らかくって、こう、癖がなくって、食べやすいお肉でちょっと美味しいやつっていうような感じで、まあ鶏のいろいろ自分の経験をもとにさ、ちょっとアレンジしたの。したらうまくできちゃって。で、そのシェフが美味しいって言うから、まあそれで羽付きで1週間か2週間収めたんだけど、したらもう、やっぱり抜いてよって言って、うわ、そりゃそうなるわなと思って、もうしゃあないわ、もうシェフも認めてくれてるしやるかと思って、もう諦めて羽を抜く勉強して、で、まあ、なんとか抜けるようになったから、じゃあもう本格的に営業しようっていうことで、まあ、今度はワールドベストレストランのトップから営業しだして、ミシュラン三つ星から営業して、ただことごとく決まっちゃって、で、もう、三つ星終わったら二つ星ってこう、どんどん営業していって、その間三つ星が使い出したらさ、シェフが食べに行くとこ行くじゃないですか、みんな。だから、この鴨何なんだみたいになって、問い合わせ来て、まあ、どんどん広がっていって、で、まあ、ミシュラン出りゃ、ミシュランの方、とりあえずくるみさんがほとんど営業かけて、だいぶミシュラン、三つ星と二つ星は半分以上は買ってもらってて、まあ、今も定期のとこもあるし、まあ、たまにのとこもあるし、もう買ってくれるとこもあるけど、まあ、とりあえず半分以上は買ってくれてて、1回に。1回以上は。で、まあ、だから、近々で言うと、ちょっと嬉しかったのは、ディズニーシーがこの間新しくファンタジースプリングスなんとかっていう作ったんですけど、そこにホテル隣接して作って高級ホテルを作ったんですよ。でそこのメインダイニングのメインディッシュにうちの鴨が選ばれて、でオープン3年ぐらい前からうちに来てて、で全国の食材を探すんだ、3年かけて探し歩いたんだけど、まあ、一番最初に使おうって決めたのがうちの鴨らしくって、で、まあ今もメインで使ってくれてるんですけど、まあ今だから高級ホテルだったら、まあリッツ・カールトンも使ってるし、まあヒルトンも使ってるし、まあほぼ全部使ってるから、シャングリも、ね、全部使ってます。で今度帝国もで、去年、一昨年だったかなの10月のテレビで、東京の食材王国っていうテレビ番組があるんですよ。20年やってる長寿番組で、そのなんかシェフが食材を探して調理を見せるっていう番組なんですけど、でその帝国ホテルの総料理長が、まあ、歴代最年少の人が、まあ、うちに来て、うちの養鶏場で鴨を見に来てくれて、で
うちの竹取で味見してもらって、最後自分がホテル帰って最高級の鴨料理を出してテレビやったんですよ。だけど最初ディレクターから中断させてくれって来たんだけど、いやでもうち別に一般の人に売ってないし、テレビやっても意味ないからもういいですよって言ったんですよ。そしたら別に意味ないし、だっていいじゃないですかって言われて、あ、そうですね。で、しかも東京の番組だし、そっちまで行かないですよって言われて、じゃあいいっすかとかってやったんですよ。全然大嘘で、もういきなりもうやった瞬間から電話バンバンになってきて、東京からわざわざ鴨食いに来るっつって、でもう鴨メニュー入れてなかったから、慌てて鴨をメニューに入れて、で、なんていうんですか、うち今売りとしてはさ、刺身とたたきと焼き鳥と鍋と鴨ですかね。売りはね。だけど今日鶏さばき見てもらったと思うんですけど、さばきやってる人が、もうめちゃめちゃ鳥のスペシャリストで、もう僕たちじゃ足元に及ばない人が偶然うちに就職してくれたんです。偶然なんですか。向こうから行ってきて、あの方すごいですよね。もう多分下手世界一だと思う。で、できたら店もやりたいって言ってくれてるから、じゃあもうちょっとした落ち着いたらやろうかっつって。高級焼き鳥屋をカウンター8席。でも彼の技術とうちの鳥とロケーションと言ったら、まあ多分日本一取れるんじゃないかなと思ってるんですけどね。すごかったですよね、本当あの方の技術は。鳥をさばくところは正直こう何回か見たことあるんですけど、あんな少ないカットでこう手でサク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 こう。そうでしょ。もう無駄な包丁一切出ないでしょ。すごい綺麗なんですよ。早い。綺麗。柄にほとんど肉が残らない。そうですね。だからスープ用の柄でおろしてるけどなんか申し訳ないよ。味が落ちる。味落ちたと思う。いいことばっかりじゃなくてさ、もう毎年トラブルが起きるし。そうです。去年は僕がへまって火事を起こして養鶏場火事で4分の1ぐらい燃えて。全部僕の手作りなんですよ。でこの辺のところは火事になったからちょっと本当ですよ。ここまで火来たんですよ。いやもうちょうど今ちょうどここが火元、この辺がそうなんですよ。ここでろうを焚かれてたんです。でバーって燃えてズワーって燃えちゃって、でこの辺は全部立て直したんですよ。その前の年は大雪で僕の手作りの傾斜が壊れて半分以上壊れてもう大変。もう2年連続もうそんなんばっかでさ、大変なんですよ。今年は今のところ何今年はいやもうまだ今度新たなちょっとトラブルが今週頭に発生してこんな12月の暮れにそう嫌だ。骨がまだ軟骨な状態なんで食べれるんですけど、もううちの子たちは飼育日数が長いんで骨になっちゃってる、食べれない。ごめんなさいね。だから骨のだけちょっと四国だけやってみたいね。ちょっと病気そこでいいし。
ずり、ささみ、胸、もも、レバー、サービスが秘蔵になってます。あ、向こもうできてる。持っていく。で、初めております。初めております。はい。社長も入れて、いい。じゃあ、あれ。ここは、三角っていう部分。切ったやつは特に三角は柄で使ったりとかします。ありがとうございます。ももだけでいいし、胸はあれにするし、何やったっけ、ずっとないやつ。燻製。あ、誰が言った？いいね、いいね、3つ目。
張台と買い出し結構何回か行って面白いです。手羽先、皮、手羽元、せせり、骨盤です。で、つくねです。自分だけじゃ美味しそう。さ、一気に開けないでさ、種類ずつ開けて、なくなったら、全部一緒やもんね。全部一緒やから。わかりました。みなちゃんが長野から食べないって言うから、ちょうど卵がいっぱいって言う。なんか出し物頼む。これ初めて。今日はカンパに感謝をもらって。エコーないですか？エコーないですお客さん座ってもらって。ちょっと亀じゃあ乾杯。乾杯。お疲れ様です。めちゃくちゃ新鮮で、その鳥独特の臭みとかが全くないっていうか、やっぱり普段焼き鳥とか食べられると思うんですけど、やっぱり全然違いますかね。全然違いますね。内臓系とか特に臭みないので、おすすめかなってこの店の。初めてもしご来店するのであれば、これ食べたら美味しいよっていうおすすめってありますか？なんか内臓系が苦手な人に特になんかレバー食べてほしいです。ほんまに臭みなくてめっちゃ新鮮で、レバーの独特の甘みとかめっちゃ美味しいので、僕はその勇気出してレバー食べてほしいです。めちゃくちゃ美味しいと思ってて、実際に三つ星のお店とかにも出してるらしくて、すごいやっぱり臭みとかがなくて独自の製法でやってるんで、すごい美味しいです。あとビールも美味しいです。
私はこの卵黄タレつくねがめちゃめちゃおすすめで、なんかこれは実際にやってみるとめちゃめちゃ濃厚で、他の市販の卵と全然違って、これなんかそういうとろみがすごくて、そういったところもすごく卵にこだわってるところもすごくお店の特徴だと思います。お店の魅力を教えていただきたいんですけど。そうですね、やっぱこのお店冬はやっぱり鍋が美味しいと思ってて、なんかスープもなんか鶏のこのお店で多分作ってるっぽくて、すごくなんか鶏の旨味がなんか感じれてとても美味しいです。量も多くておすすめです。もう加藤さんがここは特別だ、ここは名店だと思われるところを。すぐ5軒隣のワビーさん、オープンして1ヶ月1年以内にして入選セレクト取った田村シェフのお店、まだ安いから今ならチャンスです。おすすめのポイントっていうのはやっぱお料理ですか？いやもうやっぱお料理がすごいおとなしくて優しい人なんだけど、料理がもうすごい尖っててすごい美味しい。ミシュラン乗るなと思ったらやっぱ乗りましたからね。僕はおすすめ。まあだいぶ予約取れなくなってるみたいですけど辻さんのところは、うちの鶏を使った高級焼き鳥屋を11月29日にオープンして、今で2週間ぐらいかなりますけど、いやもう辻屋の総決算みたいなお店で、全部美味しいけど、うちの鶏のたたき、せせりがうなぎみたいな、すごいできゅうりと食べるんですけど、ちょっとびっくりしました。焼き鳥だけじゃなくてこうちょっとこう付け合わせの野菜とニラが乗ってたりとかいろいろ遊ばしてくれて、なんかちょっと今までの焼き鳥とは違うスタイル、器もめちゃめちゃこだわってて、濃いまり使ったりで、骨董品から最新までいろいろ出してくれて、お店のスタッフもやる気満々でちょっとパワーがすごいですね。もう一つはこのうちの竹取からちょっと北に上がった仁和寺の手前で貝野屋さんっていう店があって、まあ、ミシュランも取ったことがあるんですけど、今住宅でど真ん中でカウンター7席で25,000円5万円10万円のコースでやってるみたいで、まあ、8割以上外人らしいんですけど、料理機材から技術的にはもう、まあ、最先端で、まあ、とても勉強になる面白い料理ですけど、